ウールブランケット引いた。
これワークマンで買ったんですけど、着火用のウッドらしいですけど、使い方よくわかんないですね。今日はちょっと妥協しました。手抜きはしないでいこう、あえて。そうです、これはシチューです。
シチューにはね、ご飯よりご飯って感じじゃないから、ちょっとパンをついでに焼いてみよう。遠かったな。シチューは完成。いただきます。あ、最高。会社からのいただき物、いただきます。乾杯。さて、パン焼いてる途中に割れちゃいました。初めて焼くパン、いただきます。お、うん、食感も悪くないね。バターの風味もちゃんとするし。見た目最悪だけどね。さて、これからはアダルトな時間ということで、まずはストレートでいきます。いただきます。乾杯。